土屋隆一郎、皆さんに熱く語りかけたいと思います。どうぞよろしくお願い申し上げます。皆さんこんばんは。長野市長候補土屋隆一郎でございます。今日東北のこの公民館にですね、こんなにたくさんの皆さんにお集まりいただきましたこと、心より感謝を申し上げる次第でございます。ありがとうございます。10月22日に始まりました長野市長選挙も、あと今日と明日を2日残すのみとなりました。私の声がこんなになってしまいました。この理由についてまずお話ししたいと思います。私は6月の13日に、長野市長選に立候補するつもりだということを、記者会見をいたしました。その時には何分こういった政治の世界に入るのが初めてだったので、さまざまな党派にご支援をいただくのが筋なんだろうというふうに思っていましたけれども、すぐにそれぞれの党の皆さんが加藤市長を支援する、市議会のいろいろな会派も加藤市長をご支援する、いうようなことになりまして、あれ出遅れちゃったのかな、やり方間違えたのかと思いましたけれども、そんな中でよしそれだったら私は違う形で自分で立ち上がろうと決めました。私一人で市長になるための準備を始めよう、いろいろな党派の推薦や協力をいただかないで立ち上がろうとしていました。じゃあどうするのか、私は長野市内のさまざまなところに出かけていったり、さまざまな来た人にお集まりいただいたりして意見を聞く意見交換会を続けました。名付けて超草の根運動です。時には1人、時には2人、多くても10人ぐらい、一番多い時で25人という回もありましたけれども、そういったことを130日の準備で続けてきました。150回以上の意見交換会と1000人以上の皆さんにとお話をさせていただきました。そして選挙戦が始まっても私それ続けてるんです。そしてその結果が今この声になっております。皆さんの話を聞くことと私の主張を話していたらこんな声になりました。これは私の今の宝だというふうに思っています。昨日もですね、信濃区で300人以上の皆さんがお集まりいただいての決起集会をしていただきました。本当に嬉しかったです。実は最初の準備では100人のぐらいの会場を用意して、それでもいっぱいになるかどうか心配だったんですけれども、昨日はチームのみんなが300人の会場を用意してくれました。300人の会場を用意したけれども、夢に出てきちゃったんです。300人の会場にですね、ほんの少しの、方しか来ない、そこで私が語りかけている、そういうのはね、夢に何度も見ました。まあ、それでもいいじゃないかと、自分の実力がそこまでかもしれないと思っていたら、昨日300人以上の皆さんに来ていただきました。本当にありがとうございます。ほとんどの皆さんの顔は私分かりました。それは1000人、150回以上にわたって意見交換会をしたときに来ていただいた方々が昨日集まってくださったんです。本当に嬉しかったんです。ものすごく盛り上がりました。それところがですね、終わったときに皆さん一人一人と握手したら、その中に何人か何回も何回も政治をやってきた方がいらっしゃったんです。その方が、土屋さんすごいね、ここまでよく皆さん集めた、大褒めに褒めてくださいました。だけどね土屋さん、これ危ないよ、今日この時点、昨日ですね、昨日この時点でこんなに大盛り上がり盛り上がっていて、土屋さんもう勝ったと思っちゃったでしょ、違うよ、ここで気を緩めたらダメだよ、いうふうに苦言を呈してくださいました。どういうことですか土屋さん、あんた草の根運動で最後の最後までやるって言っただろう、じゃあ話してあげるけれども、あそこへ行ったか、ここへ行ったか、ここは話したかという話を
ただきました。いや、そこ話言ってません。言ってません、言ってません。やることやってないじゃない。言われてしまいました。その中の一つが、土屋さん、市場に行って話をしたかいと言われました。え、どういうことですか。言ってないじゃないか。市場には、生鮮と、鮮魚、それぞれの皆さんが大変集まっている。長野市の台所なんだ。そこを土屋さん話しに行ったんかい。言ってません。やることやってないじゃないか。怒られてしまいました。300人が来て嬉しかったなと思う反面、大反省して今日は朝5時半から市場に行ってまいりました。そうしたらやっぱりたくさんの皆さんがいてですね、おお土屋やっと来たか待っていてくださる。加藤さんおととい来たよ、ね、お前来るかな来ないかなってみんなで話してたんだよ、いうふうに言ってくださいました。明日土日だから今日しかタイミングなかったんですけれども、昨日言われたことを今日すぐにやったら皆さんとお話しさせていただきました。そのうちの何人かは顔を見ただけで、おお、よく来たよく来た、握手してくださいました。私選挙の素人としてここまでやれたことを本当に嬉しく思っていると同時に、あと1日半今日と明日まだまだやれることがあるんだなというふうに思っております。それをやらなきゃ勝てないんだなというふうに思ってます。この声じゃまだ勝てないんだなと思ってます。あと1日半頑張ります。皆様におかれましてもぜひともぜひとも、この後私政策の話をしますけれども、その話を聞いた中でご支援いただきますと同時に、このネットワークを広げていただきますよう切に切にお願いする次第でございます。今日お越しいただいた皆さんに感謝するとともに、私の今日と明日に向けての決意を話し申し上げた次第でございます。まずはそこまでの話でございます。どうぞよろしくお願いします。先ほど小泉さんからさまざまな話をいただきました。ありがとうございました。市議会の中でも、論客として有名な小泉さんになんかあんなに褒められるととてもくすぐったいような感じがするようなわけでございます。大丈夫です。いや、そうですよね。もうそう思います。小泉さんから Facebook の友達申請が来たんですけれども、まだ友達 OK してないでしたっけ？もちろん OK していただきました。あ、しましたね。今お友達になっておりますのでご安心ください。どの話からしようかな。小泉さんが人口減少子育て、それから、オリンピック施設の話をしていただいたので、私それを継いでのお話をさせていただきたいと思います。もとより私は、6月17、13日に立候補の、予定だというふうに手を挙げたときに、一つ皆さんニュースで新聞とかメディアで言いました。今の加藤市政について、私自身はこれ否定、批判、加藤さんのことを否定して私立候補するのとは違います。私自身でやりたい、私自身で長野市をこうしたいということを伝えたいので立候補するんだという話をいたしました。もういろんな人から連絡が来ました。そういうことで立候補するってのはどうなんだというようなことでありました。でも私は150回以上の意見交換会を経ていろんなことが分かってきました。長野市のアンケートにも出てきました。どういうことか。ごめんなさい。ずっとスポットライトは出てきておりましたです、どういうことかと言いますと、長野市民に取ったアンケートがあるんです。あなたの気持ちが市政に反映されていると思いますかという質問項目があるんです。長野市は2年以上にわたってずっと取っているアンケートもあるんですけれども、最近はこのうちこのうちの一つのこの項目、あなたの思いが既に満たされていると思いますか、どのぐらいの方がどう思っているのか。 19% の人しか
私しかと言います。名をして違反されていると思っていない。新聞で見るさまざまな施策について、これは批判もあればさまざまな意見もあると思っている。それを見ているだけではわからない。じゃあ 19% ではない約 80% の人たちがどんなことを不満に思っているのか、どんなことを市政に期待しているのか、私はそれを150歳の健康観察で歩いてまいりました。ありました。さまざまな答えがありました。例えばさっきの人口減少、ありがとうございます。うちの娘です。申し訳ありません。ありました。人口減少の問題についても、先ほど中山間地の話がありました。長野市は実際のことを言うと、中心市街地と呼ばれるところよりも中山間地と呼ばれる山の方が多いんです。この山の方の対策、中山間地の話題をなしにして長野市の今後のことは語れないと思います。そうだ、今そうだと言っていただきました。歩いて行ったらその話題が出てきました。あと人口減少の問題、ちょっとした面白い話を聞きました。何かというと、市町村合併をしました。市町村合併をしたら、例えばですよ、信州新町、それ今までは市所ではなく町独自の役所がある。その役所で、現地の人を採用していて、その人たちが顔を分かる皆さんと共にその町を作っていた。ところがですね、合併したら本庁に採用されてしまうので、みんな一旦本庁に来る。そうするとどうするか、役所の職員さんたちみんな中心市街地に引っ越しちゃう。その代わりに中心市街地で育った人が支所の方の支所長になる。そうするとそのエリアにいる人の顔もわからない。おばあちゃんが具合悪いんだ、どこのおばあちゃん、あそこの角のところのおばあちゃん、どこの角ですかいう話になってる。消防もそう、あそこの崖崩れがしている、どこの崖ですかという話になってしまっている。中心市街地と中山間地というふうに言い方して、中山間地に人口が減少しているという話がしましたが、いう言われ方をしているけども、実は市役所自体がその人口減少過疎を促進しているような傾向があるということが分かりました。今それぞれのエリアの皆さんが自分の村で育った人を支所に置いてくれという運動をしています。いくつかの村ではそういうような流れができてきています。そしてその中山間地をよく知った人がその村のことを、元町だったところのことを考えていく方が良いんじゃないかというような話をしています。とっても小さな話ですけれども、いや違いますよね。これは大きな意味があることだというふうに思っています。中山間地の人口減少過疎について大きな対策を打つんじゃなくて、そういう小さいところ、あるいは小さいと思われるけれども大きく意味のあることに答えがあるんじゃないかというふうに思っています。次に、子育てプラン、放課後プラン、放課後子ども総合プランの、話をしたいというふうに思います。私、このことに気づいたのは実はちょっと前なんです。どのぐらい前かというと、私長野県のやっている事業仕分け、18年前ぐらいは評判の悪い言われ方をしていた仕分けですね。ナンバーワンで何で目指すんだ、どうだっていう、ナンバー通じゃいけないのかって言ってた仕分けなんですけれども、今名前変えてまだ長野県でやってるそのリーグを7年間やってたんですけれども、さっき言った厚生労働省、それから文科省から降りてくるお金は一旦長野県のところに入って、申請する市町村が長野県からお金をいただく、そういうプランになっているんですけれども、長野市が
それについてきちんと申請してないんです。どういうことなのかなというふうに思ったら、これが一つの、プランになってしまったので、文科と厚生労働省との区分けがつきにくいというようなことですね。これね、実を言うと柵であったり松本はそれきちんと申請してきちんとこれ使っているんです。使っているお金については、建物の修復であったりとかそういうことに使われるお金なんですけれども、今長野市からの申請はそれ混沌としてしまっている。それを知っていたんで、今度のこの問題についてはちょっと注目してみていました。さっきの2000円の話、今長野市で全体に小学校1年から6年まで、どのぐらいの人数がいるか皆さんご存知ですか。今約2万人いるんです。2万人のうち放課後プランを使っている、子どもたちが直近で8000人いるんです。この8000人が対象で今話が出ているわけなんですけれども、8000人かける2000円かける12ヶ月で1年でどのぐらいのお金のことをお題にしているか、2億円なんです。2億円のことを考える、どうするかこうするかって話なんですけれども、長野市は子どもを預ける人と預けない人で公平性を保てない、税の公平性を保つためにこれについては預けている人から2000円をいただくっていう話を出しました。あれ、私それどうかなと思うんです。私は子どもというのは家庭の宝であると思います。お子さんは子どもの宝だと思います。それと同時に地域の、それから長野市の宝だと思います。そうじゃありませんか。私が子育て問題を政策の1丁目1番地としたのは、子育て支援をすることが今の現状を救うだけではなくて、これからの長野市を築くために一番大切なことだと思うからです。介護医療の問題ももちろん大切です。高齢者の福祉の問題ももちろん大切ですけれども、それを今そちらに傾注してしまうと10年後20年後どうなるか。もちろん福祉等についての問題については今重大なテーマです。後でも今話しちゃいます。2026年から団塊の世代の方々が75歳になってどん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 高齢化が進んでいきます。今日も介護施設にお呼びいただいてですね、お話をさせていただきましたけれども、介護難民出てくるよ土屋さんと言われています。そういった時代ですから、介護それから福祉については重要であると思います。だけれども私が思うナンバーワンは子育て。だってこれから介護難民になっていってしまう人たちも子供に面倒を見てもらわなければいけないからです。今一人目の子供を作るかどうか悩んでいるハードルがあります。それは経済の問題です。お給料がの中で子供を育てられるかどうか不安だと。最初はいいけれどもそのまま子供を育てていけるか不安だという経済の理由は、一人目の子供を持つかどうかのハードルです。ご結婚されても30歳ぐらいでお金が貯まるまでは子供が持てないという夫婦もいます。そのうち機会を逸してしまって子供を授からない年になってしまう。二人目三人目の問題またちょっと違います。二人目三人目の子供を持てない、持つためのハードルというのは就労と子育ての問題です。一人目のお子さんは何とかやりくりしておじいちゃんおばあちゃんもいたり、あと預けたりして、働くことはできたけど、二人になってしまうと大変だ。例えばですね、おととい、の月曜日です。月曜日ですね、月曜日台風来たじゃないですか。台風が来て小学校幼稚園が臨時休校になっちゃった。お母さんたち困りました。臨時休校休園ですよっていう電話は夜学校から入るんです。お母さんたち次の日の月曜日に働きに行けなくなっちゃう。
なんとかなる方はまだしも、なんとかならない方、こういった課題を抱えていると、2人目のお子さんを持つこと、3人目のお子さんを持つことのハードルっていうのがどんどん高くなってしまう。そういう課題も含めて、私は子どもは地域の宝だ。行政にはその子育てをする子どもに対して手当てをする責任があると私は思っています。子育て支援をナンバーワンとした理由はそういったことです。そして公平する問題だなんだということを、その金額の問題ではなくて、やっぱり根本の考え方からして、子育てについての考え方は今長野市が歩もうとしていることと違うんだということ、これを1000人の皆さんと話を聞いて気づかされたので、私はこれについては見直すべきだ。放課後子どもプラが無償であるのは全国の中核市の中で長野市だけなんです。長野市だけが無償なんです。もうすでに日本一なんです。わざわざそれを返上してこういった形で2000円をいただく、1年で2万4000円ですよ。お父ちゃんの1ヶ月のお小遣い1万円って言っているご家庭でですね、2000円が新たな支出として発生してしまう、そういったことについては私は見直すべきだというふうに思っています。そして今8000人の子どもがプランを利用していると言いました。このうちもし有償化されたら預けられないのでやめますと、登録しませんと言っている保護者が 13% もいるんです。そうしたらそのお子さんたちどうするんでしょう。学校が終わった後に、今までは預かってもらう場所があったから、お母さんがパートから帰ってくるまでの6時半あるいは7時までなんとかなったんだけれども、預けるところがなくなったら子供は一人でとことも帰っていかなきゃいけない。だけれども一方、2000円を払える家庭は預かれる。せっかく同じクラスにいるのに放課後一緒に遊べないんだ。私はこのプランについてはもっと深い健康感が必要だと思っています。ただし私が意見を聞いた中で、実際にこの児童プラザで働いている人たちの中で、お金を取ってもいいから施設をなんとかきれいにしてほしい、なんとか、なんていうんですか、内容を充実させてほしい、そのために2000円を取ってほしいと思っている方もたくさんいらっしゃることも事実です。ですが今1年生から6年生まで、1年生と6年生といえば体つきも違うし考え方も違うしやることも違います。一緒にいることの方が難しい、そういった施設もあります。私はこのプランについてはもっと徹底的に考え直した方がいいというのが今の考え方です。いかがでしょうか。どうぞ。2つ目に、先ほど施設の話大踏みに褒めていただきました。 M ウェーブでのエネルギーパークの話です。実を言うと審議会が4回予定されていたんです。でそのうちの1回目は実は私の前任の土橋社長が参加していたんです。プランが、こう出された審議会だったんです。その後土橋社長が休戦されて、私がバトンタッチして MM の社長になったんです。第2回目から出たんですね。で2回目に出るときに資料を読んで、これはちょっとおかしいんじゃないかと。私も審議会っていうのははい、イエスっていうのがメインの会だとは思ってなかったので、自分の意見をきちんと言おうと思って審議会の中で、このプランはちょっとおかしいと思います。 M ウェーブにあるオリンピックミュージアムは世界に冠たる、施設だと私は思っています。この年間に、7000人の入場者がいないというふうに言われているので、これいらないだろうというふうに言われてしまったんですけれども、そうじゃない。もっと努力すればこの建物を、この、
リンピックミュージアムを活性化することができるということを主張したわけです。そしたら審議会についてた予算ですね、数千万円も含めて廃案になったんですね。僕はその時は当然のことだろうなというふうに思ったんですけれども、予算のついてた審議会の、議案をひっくり返すというのはやっぱりなかなかないことだったようでありまして、後から波風が立ちました。ここはちょっと笑ってもらうところだったんですけど、そういうようなこともありました。実際私オリンピックミュージアムも含めて M ウェーブに行った時に圧倒されました。なんて入りにくい建物なんだろう、なんと冷たくて受け入れてもらえない建物なんだろうというふうに思いました。皆さんも日常的に M ウェーブに遊びに行こうっていう気持ちになりますか？ならないですよね。 M ウェーブは基本的に365日オープンなんです。ミュージアムをいつでも見てもらえるように今はなっている。私が社長になるまでは土日しか空いてなかったんです。ところがですね、結構全世界からは長野の M ウェーブであったりビッグアートを見に来たいという海外からの観光客って多いんですよ。私も M ウェーブに行ってびっくりしました。平日に外人がぞろぞろ来るんです。何ですかって言ったら、いや十数年前のオリンピックの時に M ウェーブに来てたんだよ、懐かしくて見に来たんだよ。あ、そうなんですか、でも来たけど今日は平日だから休みなんだねって言ったら、いや見てってくださいって言うんで、全部鍵開けて電気つけて見てもらってるんです。そのうちに平日も全部開けとこうと、なんで閉めておくの、閉めておく必要ないんであるということで全部開けました。でなんで平日で M ウェーブのミュージアムを閉めてたかっていうと、電気代が無駄だって言うんですよ。でじゃあ年間どのぐらい電気代がかかるんですかって言ったら10万ぐらいかな。で確かに高い金額だけれども、世界から見に来てくれるお客さんをわざわざ電気代でお断りする理由ないじゃないですか。私は M ウェーブの電気をつけました。あともう一つ、ビッグハット。ビッグハットはですね、通常は見学できない施設なんです。オリンピック関係の展示物もないし、見ていただくことができない施設です。どなたかがイベントで借りた時には見れるようになっているんだけども、そうじゃない時には見せてくれない、見学させてくれない。今度使いたいんで事前に下見させてくれとかいう時はもちろん OK なんですけれども、基本的に見せないんですね。ところがですね、ビッグハットにはある国の外人が頻繁に来るんです。どの国か分かりますか？チェコ。チェコスロビア、バキアの人たちなんです。なんでかっていうと、長野冬季オリンピックの時にチェコスロバキアがソ連と別れた後に初めて優勝したオリンピック、それが長野オリンピックだったんです。チェコスロバキア観光客自体はチェコスロバキアが日本に来る人はそんなに多くないんですが、日本に来たチェコ人は大使館に聞いてビッグアートに来るんです。私そのことを知ってからビッグハットを任せている館長と相談しました。入り口で事故から来たっていう人がいたら中見せてやってくんないかな、社長権限でぜひとも見せてやってほしいんだよということで、館長はいいですよ、別にね、見られて困るような日はダメだけど、そうじゃない時はいいじゃないですか、見せてもらいましょうということにでですね、今は事故人だけはビッグハット見れるようになって名付けてチェコスペシャルこういうサービスを今ビッグハットではやってるんです。実際にさっき私がオリンピックミュージアムネットワークの件で、ローザンヌ、スイスですね、スイスまで単身乗り込んだんです。これもですね、こういったことを申請するんでお金出してくれてという長野市がダメって言うんで、M ウェーブの費用で行ってきたんですけれども、
高山のっていうところの湖のほとりにですね、でっかいオリンピックミュージアムがあるんです。 IOC のミュージアム、そこで全世界のミュージアムをネットワークしたオリンピックミュージアムネットワークっていう組織があって、その総会があったんです。そこに私 JOC を通じて出させてくれというお願いしたんですね。 JOC もいや土屋さんよく気づいたねと、実は IOC はオリンピックミュージアム、世界のミュージアムを使ってオリンピックムーブメントを盛り上げたりスポーツを活性化したいっていうふうに考えている、乗ってこないのは日本だけなんだよ、よく気づいたねという話になって、 JOC は私を応援してくれて向こうを紹介してくれたんですね。で私ローザンヌに行きました。会議場の受付にを通って中入ったんです。みんな一斉に振り向きました。変な東洋人が突然行くからですね、なんだあんたというふうに言われたんで、私は長野から来ました、 MWEB の土屋隆一郎です。おお長野ウェルカムウェルカム、君か、日本からこの会議に来たのは歴史の中でお前初めてだ、君の席は用意してある、ここに座ってくれということで会議に参加できたんです。休憩時間は大変でした。なぜならば今の IOC の役員というのは20年前の長野オリンピックに来たことがあって長野に思い入れがある人ばっかりなんです。タスク塚田は元気か総一郎吉田はどうしてるんだ、今は名前聞かないな、実る小林はどうだ、どうしてるんだと思い出話で非常に、盛り上がりました。今でも IOC、JOC、世界のオリンピックミュージアムでは長野ブランドっていうのはものすごく強いブランドになっています。その理由は長野オリンピックが過去最高の運営をやったから。サマランチ会長が、最後オリンピックが長野オリンピックが終わった時に最高のオリンピックの運営だった、さよなら、ありがとう長野、さよなら日本と言って帰りました。あのあと何回かオリンピックがあったんですけれども、今でも長野オリンピックの運営っていうのは冬のオリンピックの中で過去最高の運営だということが定説になっていて伝説になっているんです。知らないのはあの時頑張った我々だけ皆さんボランティアで頑張ったじゃないですか。さまざまなあの長野オリンピックを招致する時から頑張ったじゃないですか。その時に長野オリンピックをやって長野をもっと元気にしようというふうに言っていました。今度2018年、長野オリンピック20周年です。平昌オリンピックがあります。その2年後に東京オリンピック・パラリンピックがあります。その時に全世界のオリンピック関係者が東京に来た時に、長野は20年経ってどうなったかな、あの時オリンピックを招致して町を、長野を元気にするって言ったけど元気になっているのかなって見に来るんです。どうしましょう皆さん。焦ってます。私は今回どうしてもこのタイミングで市長選に立候補したかった理由の一つは、この4年間、東京オリンピック、ごめんなさい、長野オリンピックの20周年があり、平昌オリンピックもある、そして2年後には東京オリンピック・パラリンピックがある、この4年間は長野市にとってものすごく大切な4年間だと思っている、そしてものすごくチャンスのある4年間だと思っているんです。私は IOC や JOC や東京オリンピック・パラリンピック組織委員会とたくさんのご縁をいただいています。今私の力を出すならここしかないなと思ってるんですけれども、いかがでしょうか。トップセールスしてまいります。 JOC、IOC、東京の組織委員会それぞれに、長野っていうものはすごいんだぞ、長野の底力っていうのはね、もしかしたら今見えてないかもしれないけど
すごいんだぞということを PR したいです。そして1500万人の観光客が東京オリンピックパラリンピックに来ると言われています。その 10% ぐらい、150万人長野に来てもらいましょう。商業活性化、また観光、もう一度東京長野オリンピックの時みたいに主要通りを観光客で溢れ返りさせたいんです。それをしておくと次の年2021年にはまたご会長が来るとしたんです。その布石にもなります。もっと秘密のことを言うと、今飛ばした2019年は今後の冬季オリンピックが決まってくるかもしれない決定の年なんです。札幌は今冬季オリンピックに手を挙げています。札幌も今長野を当てにしています。この4年間大切でしょ。大事です。ぜひとも私はさっきの子育て支援の話と、もう一つの大きな話として、公共施設あるいはオリンピックというものが長野にもたらす今後の影響効果については大切だと思っております。公共施設のアトリオ、長野オリンピック施設のアトリオについては土屋隆一郎にお任せいただきたいと思います。ちょうど時間になりました。大変遅い時間に皆さんにお越しいただきましたこと、心より感謝申し上げると同時に、冒頭せっかく来ていただいている皆さんに冷水を浴びせかけるようなお話をしました。まだまだ私勝ててないと思っています。ぜひともこちらにいる皆様におかれましては、今一つ心をいただきまして、お力強いをいただきますよう、そして私に仕事場を与えていただきますようお願い申し上げます。市長の仕事は楽しい仕事じゃないと思います。愉快な仕事じゃないと思います。本当に厳しい仕事じゃないかと思ってます。なぜならば夕張市の市長、若い市長のドキュメンタリーテレビでよく見ます。ものすごく苦労しています。やっぱり市長の姿っていうのはああいう姿なんじゃないかなというふうに思っております。ぜひ皆さんの手で私を10月29日市長に、そして私を次の新しい市長に押し上げていただきますようお願い申し上げまして、私もご挨拶させていただきます。どうぞよろしくお願いします。今日はこんなに大勢の皆さんにお越しいただきまして、私も先代といたしましては皆さんにまずお詫びをしなきゃなりません。会場はですね、本当に寝てまで今もう廊下にですね、20人からの方が外で聞いていただくようなことになってしまいました。本当に申し訳ございません。しかし、大変感激をいたしております。ありがとうございます。また、先代の担当がそばにいながら、候補がですね、このような声になっているにもかかわらず、今日は、マイクも用意せずですね、本当にあの皆さんにとって厳しいような、状況をですね作ってしまいました。私ども本当全体の責任でございます。本当に申し訳ございませんでした。すいません。もうあと1日、とにかくもうあと1日でございます。再三候補が申し上げておりますが、なんとかですね皆さんのお力を、さらなる皆さんのお力を、お借りしたいというふうに思っております。思い起こせばですね、8年前鷲田市長がですね参選を果たされた時、皆さん覚えてらっしゃると思いますが、まあ、高野昇さんという方がですね挑戦をいたしましたが、わずか650票差でですね届きませんでした。あのようなことがあってはですね絶対いけないと私どもは思っております。今日はここにですね皆さんおおむね70人から80人の方がお越しいただいております。明日できましたら皆さんなんとか5名の方にお電話をいただいて、どうか土屋を頼むと、こういうふうに、お話しいただけないでしょうか。
その票が必ず最後ですね、接戦になった時に決定づける票になるというふうに私どもは思っております。どうか明日、大変申し訳ないんですが、5人の方にお電話していただく、またはご近所を回って5人の方にですね、土屋を頼むと、もう本当に下世話のですね、この押し迫ってお願いで大変恐縮ですが、どうか重ねてお願いをしたいと思います。どうかよろしくお願い申し上げます。よろしくお願いします。19分まで候補ともども私ども戦い抜きますので、どうぞよろしくお願いします。今日はありがとうございました。ただいまの持ちまして今回を閉じさせていただきます。どうもありがとうございました。